こんにちは。82。一人ですね。ここに何か、これか。これかこれ。いや、これはないな。これ、これか。これがそこまで、ここに光が通ればクリア。一回斜めにしてから飛ばすみたいな感じの配置には見えるけど、この二つの岩をなんとかしてあげたいよね。氷と黒い岩とを分断してバラバラに、多分右上に収納するんじゃないかなって思うんだけど、してあげたいな。普通に倉庫版だよ。普通に倉庫版じゃん。最初の手がよくわからないね。これで黒が拾えなくなっちゃった。どっちにせよか。どっちにせよこうなっちゃうのか。これが救えないんだよね、今。じゃあこうじゃないか。この子があんまり上に行ってほしくないような感じはするけど、上に行かざるを得ないかな。上に行って戻してこれればいいんだけど、この下に行っちゃうとこうだもんね。こうすると取れないし、こうではないよな。なんかこれは一回上に置いておいた上でなんだけど、そこに置いてあるとさっきと同じ動きをしちゃうので、ここで詰まってしまう。ここで黒いのをまだ押さなければいいのか。黒いのを押し込まずに、ここまで持ってきていいんじゃないかな。あ、これで道が開けた感じがしません？惜しい。でももういける、多分。これもこうでいい。あとは並び替えるだけだから。ああ、いけそう。白いのが下に行くっていうのが、なんかちょっと考えを改めないといけないところでしたね。
OK。 83。 結構今のステージはなんかハマってしまいましたね。2人いて1個それがあって、電気、あ、2枚あるね。右上にも1枚あるね。2枚やってゴールするためにはここに黄色い電気を通さないといけないです。黄色い電気はここをこう縦に通すで、おっとっと、黄色い電気はこれを取りに来た時に、これを取りに来た人が抜け出す方法はないの？ここを開けるためには緑色だからこれが、あー、でもこれは左からは持ち出せないんだから、電気通るのこれ、電気通るんか。それを使えば下に通すことができるのか。ここに対して縦向きになるってこと。向きで下に降りてれば電気が通る。はずだけど、はずだけど。これを取って上向きになるってことは、上向きのキャラクターはこれを取得して取れない。自分から取りに行かないと取れないんだこれ。あ、でも今の方法でこれの、間違えた、位置をずらすってことができるのね。こうすればずれるので、うつ、これを、こうなってる人を上まで連れていけばいいんだ。こうした人をこう持ってきて、隣に持ってきて、こうすると開くけど、この緑色の子が2枚持たないとゴールいけないような気がするんだけど、ここにこう縦に積みたいんだよね。二人でそれができるのかな？取らないとわからん。二人で、そのまま、よ。ここが通せるように配置できていれば良さそう。一人がこれか？一人がこれだ。一人がこれになっていて、もう一人が、これ上で、いやー、ここにこうやって入ろうとするとダメだもんな。逆側からなのかな。一人が逆向いて、この向きか。この向きでセットされてる人と、上の子はこういう配置でいいと思うんだよね。下側は逆なのかな。
だけど、この状態で、上の子入れないしな。ここで上金入れないんだよね。こうなんだけど、こうなんだけど、もう一人ができない。どうしたってできない？ね、この1マスの隙間に左から入りますっていうことをやった時点で、ここに左向きのにラインになっちゃうんだから、そういう入り方している限りはここ解けないんだよな。何か考え方を変えないとここはずっと解けない。ずっと解けないね。他に使えるブロックのようなものはないし。ってると自分の向いてる方向が変えられる。ここで下向け違うのかな。ここで上向く、そういうのじゃないのか。なんか向くことができない向きを無理やり向かせるみたいな感じだと思うんだけど、無事。一人がこうなって。一人がこうなっている。もう一人が縦向きで揃えている。縦向きで顔は左か右かのどっちかでしょ。だけど人スペースが一つしかないんだから、全然わかんねえな。
青い子は次に、縦向きになるけど、緑が次に縦向きになる。青はそれに対して縦向きになっていればいいけど、2マスのエリアには入れないよね。あれ止まっちゃった。ちょっと待って。Wi-Fi が変なところにつながってる。しかし、全く解けないね。全く解けない状況は変わんない。なんかやったことないような行動しないと解けない気がする。もう。でもな、何ができるんだろう。横向きで二人でこう入る。この、やっぱりあれか。一人一人バラバラに取るのが間違いなのかな。それ以外でここ通る方法ある？そこを考え直そうか。二人で。二人で取れる。バカって開いた時に一人があそこにいればいいんだもんな。そうなのかな？そういうことなのかな？バコって開いたときに一人線をして、毎回こう滑るね。開いたときに一人がここで線をして、もう一人が行く。これで良かったんじゃないの。なんかやっぱりここの手順を間違えてしまったのでは、僕は。で、縦縦になってればいいんだから、縦縦、この人があそこに入ればゴールだね。オッケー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 。ああ、なんか解けないものをずっと悩んでたんだかな。ここかな。こうして、これをこう。ほら。ちょっと待ってね。こう。緑が先に来ないといけないのか。あれ？緑が先に行かないといけないの？開きました。じゃあ、そうか。この子は、こうだな。あ、違うな。開きました。開きましたの後に、
何も持ってない子が先にあそこでストッパーになってないと。あ、違う違う違う、大丈夫だ。違う違う違う、大丈夫、勘違いした。いけるね。最初のやり方でいけるはず。頭、ちょっと待ってよ。トントントン。頭がそっちにあって、これで開いて、この子が入った後に、さっき直線になったのがまずくて、こうだ。こうすればこう入るから。なんか、なんか、見事にはまったね。今回2ステージしかやってないけど、なんか、見事にはまる回でしたね。途中で、なんか、つぐみさんも切れちゃうし、不調回でした、今回は。ここまでにしましょう。